ふーちゃん。うん。こっちおいでよ。はい。お話聞くよ。近い。うん。何？うん。うん。ああ、そうか。うん。そうね。うん。うん。昨日お留守番偉かったね、こうね。お留守番できた？うん。ウミガメくん分かってたからね。うん。何？うん。近いね。うん。くーちゃん、はい。くーちゃん、それダメじゃない？あれくーちゃん、くーちゃん。إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.